ハリー・ケイン、今夏のスパーズ退団を通告し、クラブ側も了承へ。ハリー・ケインが今夏のトッテナム退団を希望する旨をクラブに伝えた。デルガド記者が報じた。クラブは選手が来季末に契約満了となることを考慮して要求に応じる見通しで、すでに国外への売却に向けて、仲介人経由でレアル・マドリードに打診。白い巨人は29歳の獲得の是非を分析中だ。年齢的にレアルも厳しいか？エンバペ来るまでのつなぎ？何にせよクラブがここまでカオスになると思わなかったし、そりゃリクエストするか。100億くらいならありかな？リーガに適応できなくてアザール、コーチーニョ、ハフィーニャの二の舞になりそうな気もして怖いけど。むしろよくここまでクラブに尽くしたと思う、尊敬するわ。ここまで他サポからも成功を望まれる選手はそういないから、タイトル取ってほしいな。お願いだからケインには実力に見合ったトロフィーを掲げてほしい。ワールドカップでも CL でもリーグでもいいから、天高くカップを掲げるケインが見たい。ユナイテッドに来てくれ。これで逆にスパーズが強くなったらおもろい。逆にケインの移籍先がタイトル取れずに、スパーズが FA カップあたりのタイトル取るのが一番かわいそうで面白いパターン。リシャルリソンのファンとしては嬉しい。マドリー行けばタイトル何個か取れるの確定だしな。選手寿命上がってるし、あと3年は全盛期並みのパフォーマンスができると思えば、タイトルもいけるかな。ベンゼマの代わりはケインぐらいじゃないと無理だよね。ハリー・ケインがいなくなったら、トッテナムは2部に降格すると思う。ケインあと5年早く出るべきだったな。ロシアワールドカップの時点でどのクラブも欲しがってたし。無冠だけどもうスパーズのレジェンドだよな。なんか知らんけど、ケインが出た瞬間トッテナムタイトル取れそう。で、ケインが行った先でギリギリでタイトル取れなそう。正直スパーズじゃなかったらハーランド同等レベルの成績。チャンネル登録してくれるとめっちゃ嬉しいです。どうかよろしくお願いいたします。